こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王が例の長官寺をご参拝されました。チベット人政治犯ドジタシ氏の兄、ゴンブキ氏はドジ氏の健康状態について懸念を示しました。中央チベット政権は国際チベット青年フォーラムを開催しました。ゴンボキ氏とドジタシ氏に天津レレグリンブチ有感勲章を授与されました。アメリカ代表団がチベット亡命議会副議長と会談しました。ノンジンロマ大臣は初の日本訪問を終えました。シアトルの B タッグメンバーがシアラル下院議員と面会し、アメリカ・チベット法案への支援を要請しました。チベット中国セミナーが開催され、ダライラマ法王の功績とチベットの未来について話し合われました。チベット事務局ジュネーブの玄関代表は、ジャミア・ロペル日曜学校のペレンツデーに出席しました。中央チベット政権はデリーとクルマナリで洪水被害を受けたチベット人の救済に乗り出しました。7月14日金曜日、ダライラマ法王はシワツェポダンからレイ市内に車で入り、レイ中心にあるジョガン寺をご参拝されました。法王は聴衆に対し、宗教間の調和を保つ努力をすることが非常に重要であり、宗教にあまり関心のない人々でも世俗的倫理観が生きる上で役立つということを心に留めておくことが大切であると助言されました。ダライラマ法王はかつてラサに住んでいたチベット人イスラム教徒たちと面会された後、シワセンにある法王古邸に戻られました。7月18日火曜日、ダライラマ法王は88歳の誕生日をお祝いしてくれたすべての人々に対し感謝のメッセージを送りました。法王は100歳を超えて生きることを改めて誓い、これからも人々のために貢献する決意を表明されました。7月13日木曜日、融資詐欺の無実の罪で終身刑に処された著名なチベット人起業家ドジタシさんの兄ゴンブキさんがドジさんの健康を危惧し、面会の許可を求める動画が広く報道されました。動画の中でゴンブキさんは弟に手紙を書くことを禁じられ、刑務所での面会もキャンセルされたことを明らかにしました。中国当局はさらに要求を続ける場合は彼女の通信を遮断するか投獄すると脅かしました。ゴンブキさんは憲法に従って自らの要求を進めるよう当局に要請しました。タサの公安局は過去3年間ゴンブキさんが刑務所にいる弟と面会することを拒否してきました。彼女の再三の疑いにより2021年に一度だけドジェさんとのビデオ通話が許可されましたが、その後も接触は妨害され続けています。ドジタシさんは亡命チベット人に寄付をし、チベット人抗議活動家に秘密資金提供の疑いで2008年7月10日に逮捕されました。7月14日火曜日から3日間にわたり、ダラムサラで国際チベット青年フォーラムが開催されました。ダライラマ法王はビデオメッセージの中で、フォーラムの参加者に向け、チベットの大義は政治的なことだけではなく、理性に基づいた心の訓練によって世界平和を築くことでもありますと述べられました。ペンバチリン首席大臣は開会式で司会を務め、情報国際関係省のガマチュ長官と天津歴史副長官が出席しました。首席大臣はフォーラムを通じてチベット運動が一層活発になることを喜びと希望を表明しました。これからのチベット運動の担い手はこの世代の若者たちであり、今回のフォーラムは彼らに交流の場を提供し、チベット問題などについて学ぶ機会を与えるものであると述べました。閉会式では情報国際関係省のノルジンロマ大臣が挨拶を行いました。
情報国際関係省が主催したこのフォーラムには、16カ国以上の国々から100名以上のチベット人の若者たちが参加しました。ゲストスピーカーには、ダライラマ法王の元特使であるケサンギャル天使、タシプント元選挙管理委員長、チベット文系図書館のゲシラトルラ館長、クレダの理事長マイケル・プラグ博士、サラ中央チベット高等学院のサンルトブラ居住、キンズムトゥンデ元チベット亡命議会議員、元政治犯のプンソクニドゥンシーらが招かれ、若者たちと対話を行いました。4月12日水曜日、著名なチベット人政治犯コトゥク・テンジン・デレク・リンポチェの8回忌の命日に、中央チベット政権のペンバツリン主席大臣は、テンジン・デレク・リンポチェ有感勲章の授与式に出席しました。今年の受賞者は2008年のチベットにおける大規模な放棄の際に中国当局に拘束された有名なチベット人起業家ドジタシさんと弟の正当な裁判を求めて一連の表立った抗議活動を行った兄のゴムキさんです。授賞式はチベット女性協会、チベット国家民主党、Students for Free Tibet、インターナショナルチベットネットワークが共同で主催し、コートゥク・テンジン・デレク・レンボチェの勇気ある生涯を称えました。7月14日金曜日、ペンバツリン主席大臣と海外からの約50人のチベット人学生との間で1時間にわたる対話形式の勉強会が行われました。この勉強会で学生たちはチベットの重要性と中国チベット紛争解決における中央チベット政権の政治的なアプローチについて説明を受けました。参加者は、夏季チベット語研修プログラムに参加した欧米からのグループや、ダラムサラで行われた1週間の研修プログラムに参加したベルギーのチベット言語文化学校の生徒たちでした。7月13日木曜日、アメリカ代表団が亡命チベット議会を訪問し、ドマツリンティカン副議長と常任委員会のメンバーと会談しました。代表団はチベット問題特別調整官であるウズラゼヤ国務次官の行中顧問で同じくチベット問題特別調整官のライアン・フォエレジ氏、チベットオフィスワシントン DC のナムギャルチュルプ代表、インターナショナルキャンペーン・フォー・チベットのテンチュイギャツ会長で構成されました。会談では共通の重要議題について話し合い、質疑応答を通じて意見交換を行いました。中央チベット政権情報国際関係省のノジロマ大臣は1週間の日本訪問を終えました。大臣はダライラマ法日本代表部事務所のアリア・ツワンギャブ代表とともに日本のチベット支援グループのメンバーらと面会しました。主要な日程の一つには、衆議院議員会館で行われた日本チベット議員連盟の下村博文会長や役員らとの会合がありました。大臣は会長と役員らに対し、チベット人への政治的及び人道的な支援に感謝の意を表しました。議員らは継続的な支援と援助を約束し、ダライラマ法王と中央チベット政権の目標に対し関係を表明しました。7月13日には2つの大学を訪れ、学生や教職員とチベット問題について話し合いました。また、チベット人学生に教育の機会を与えてくれた学長と教職員に感謝を伝え、彼らが日本のチベット人社会における人材育成に大きな役割を果たすことを約束しました。翌日、大臣は共同通信の単独インタビューに応じ、その後、新宿文化センターで記者会見を行いました。記者会見には、11社以上の大手メディアやローカルメディアが参加しました。大臣はメディアに対し、チベット情勢や対話の状況、中国の政策、メディアの期待などについて説明しました。また、会場では、アリア・ツワンギャブ代表の著書、チベットの反論の出版が発表されました。7月15日には、
東京大学で開催された第2回モンゴルチベット文化宗教学術シンポジウムで主賓として基調講演を行いました。100人以上が参加したシンポジウムでは、15人以上の学者が講演や論文発表を行いました。7月1日、シアトルのチベット人コミュニティメンバーは、アメリカ学習国連邦議会、キム・シュレア下院議員とワシントンで面会し、下院での共闘派によるアメリカ・チベット法案への支持を求めるとともに、チベットにおける人権行調の悪化について伝えました。ワシントンチベット協会のアドボカシーコーディネーターであり、チベット人の自主的なチベット擁護活動グループである BTAG のメンバーでもあるバサンプティ氏とともに、数名の BTAG メンバーも参加しました。7月11日火曜日、ダライラマ法王の功績と将来のチベットの未来に関してのバーチャル討論会が米国を拠点とするサンライズメディアによって開催されました。討論会には、チベットオフィス台湾のバワ・ゲサンギャンセン代表、ワシントン事務所のツルトゥルムギャソ中国連絡担当官、チベットオフィスケンバラのダワサム中国連絡担当官が出席しました。その他には、北京の春編集長のフピン氏、民主的権利活動家のシェン・シュエン氏、台湾を代表してリリンタン氏、シドニー在住のフェン・チュエイン居住が参加し、発言しました。中国側の参加者は、法の慈悲と利他主義の教えが今日の世界において重要であると評賛し、中国チベット問題の早期解決に期待を表明する声明を発表しました。7月18日火曜日、チベット事務局ジュネーブの玄関代表は、ジャミア・ロペル日曜学校のバレンスデーに出席しました。この学校はチベット文化センターがベルギーの6カ所で運営している週末チベット学校であり、学校には341名の生徒、45人の教師、17人のボランティアがいます。チベット文化センターは毎年、生徒たちのために1週間のサンマーキャンプを開催し、そのうちの1日をバレンスデーとしています。今年は7歳から15歳までの120人の生徒たちが参加しました。例年と異なり、今年はフランスとドイツからの生徒も参加しました。デリーとヒマチャルプラデシュ州のクルマナリ地域の大雨による洪水と土砂崩れの被害に遭ったチベット人の報告を受け、中チベット政権内務省はそれぞれ30万と50万ルピーの緊急支援を行いました。数日間の連続的な雨により、ヒマチャルプラデシュ州の特にクルマナリ地域では、鉄砲水や地滑り、デリーではヤムナ川の氾濫による洪水が大きな問題を引き起こしました。クルマナリのドビから約24キロの地域やヨロコエ地域のチベット人住民、デリーのサミャリンやボドビハルのチベット人住民は、ムンスンと洪水の猛威により大きな被害を受けました。これまでにこれらのチベット人居住区での死傷者は報告されていませんが、家屋への被害が報告されています。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございました。